コバシチドリは、長江千鳥、口ドリ一家千鳥属に分類される鳥。本種のみでコバシチドリ属を形成する。ノルウェーからシュベリアにかけてのユーラシア大陸北部のツンドラ地帯か、スコットランド高原、アルプス山脈等の高地で繁殖する。陶器になると、モロッコからイランにかけてのアフリカ大陸北部の狭い地域で過ごす。 越冬地の半砂漠地帯は集団ごとに毎年、決まっている。翼は、白い羽毛で覆われる。くちばしは、短く、黒い。甲子は黄色。夏和は,は白地に、栗色の胸、黒色の腹、明るい茶色の背中という目立つ色合いになる。冬和は,は、胸の白いラインを除いて、全体的に灰色がかった、すすけた色合いになる。幼鳥も、同じような色だが、背中に、 鱗状の模様がある。地面を掘って巣を作る。植生は動物食で昆虫類、貝類等を食べる。繁殖形態は男性で1回に2から4個の卵を産む。本種は長い間普通種だと思われてきたが違法な乱獲により激減してしまった。国際連合環境計画での取り決めにより保護されている渡り鳥の一種である。 この鳥が人々に親しまれてきた結果はその名前にも現れている。英名、ダタールは古い嘘に肯定した人を表し、人をバカにしたような意味がある。ありがとうございます。